驚きでサービスの皆様、こんにちは。私はケリー影山でございます。今日もね、このドッグセラピー、うちのこのイブちゃんと共にお送りします。ドッグセラピー、今日は6月ね、もう梅雨に入って、今日本当に梅雨空になってしまいましたけど、このジメジメした嫌な雰囲気を可愛いイブのセラピードッグとともに触れ合っていただいて、皆様ね、笑顔になって元気になっていただく活動でございますので、今日も皆様に助けていただきながらお届けしたいと思います。私の素敵な仲間、今日は直子さんもお手伝いに来てください。お願いいたします。そしてボランティアの方もありがとうございます。で、主役のね、じゃあ今日も、ワンちゃんたちの紹介、セラパピーの紹介をします。そしてこちらは皆様スタッフの方がもう覚えてくださっているので、また1ヶ月ぶりぐらいですけれども、さて誰でしょう。抱っこしていただいて、ピンポーンですね。素晴らしい。私の抱っこしている子は誰ですか。ピンポーンですね。そしてこちらのミニチュアダックスのクリームロミ君、ピンポーン、素晴らしい。で、直子さんのティファニーじゃないですか。この子がいつまでなの。2文字であ、ルルちゃん。ピンポーン、素晴らしい。で、素晴らしい。全員大正解ということで、本当にこちらは皆様スタッフワンちゃん好きで、皆様ね、よく名前も覚えてくださって協力してくださるので、今日も明るくね、少人数なので1人にね、1人ずつ回りますので、たくさんね、時間を使って楽しんでいただけると思いますので、どうぞ皆様よろしくお願いします。